橋を渡ります。あ、上が取れた。一旦停止って書いてあったよ。利根川。あと遠くに筑波山が。どこにあるの？あそこ。楽しみにして今日やっと行けます。どうしてもなかなかね時間的なところでね、うん、ここもから、まあ、1時間弱で着くので決して遠くはないんだけどね、うん、何食べようかな。気になるなと思って、ちょっと行った時に最終的に決めようかなと思ってます。うん、はい、では行ってきます。行ってきます。P って書いてあるから大丈夫。こっちの方が入れないよ。うわ。うわ。左方向。その後。やばい。うわ。入れないんじゃない。1台先に行かれた車に車入れられちゃった。あの。この隣。ここ行けるんだ。ここ行けるね。あ、入り口か。一旦入れちゃうしかないし、ウインカー出して。ここ入れんじゃん。どこ？ここ手前、前、目の前。
ホルモン丼、バイカ丼。あ、そうだ、バイカ丼だ。うん。何じゃん。辛口ホルモン丼。私はバイカ丼です。うん、美味しい。辛っ。うまい。食べてきました。食べてきました。混んでたね。混んでたね。でもあの回転早い、うん、車も止められたから、うちすぐにギリギリね。11時18分に着いてギリ止められた。20分ぐらい待った。そんな待ってないよ。15分ぐらいか、うん、1巡目の人が食べてくるのを待って、でも割とすんなりと中に入れました。まあでも混んでたな。混んでた、混んでたね。どんどん来るからね、うん、だからもう急いで食べて急いで出る。あとやっぱり食券あんなにこう考えてたのに慌てちゃって、もうこれでいいやみたいな感じになっちゃうっていう。 あの食券買うのも当然なら皆さん並んでるからプレッシャーが、初めて行った時はもうあのパイカラーメンとかああいうあの看板メニューを食べて、で待ってる間に定食頼んでる方結構いらっしゃったから、次定食かなと思って、あの丼物とか美味しそうだった。美味しかったです。でも美味しかった。美味しかった。肉がね、あのほろほろパイカっていうお肉が、うん、軟骨のとこ柔らかく煮ててふわふわっていうかほろほろ、うん、すごい美味しかった。ぜひ行ってください。ケイさんありがとうございます。ありがとう、ケイさんありがとうございます。他にはない美味しいラーメンでした。ありがとうございます。ありがとうございます。あと、あ、本店もあるんだよね。そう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 、あっち2号店みたいな。今日行ったのは支店、支店の方かな、うん、龍ヶ崎店。そうそうそう、美味しかったです。ぜひ行ってください。